兵庫県新温泉町では卒業を間近に控えた中学3年生に地元の特産但馬牛のステーキを振る舞う恒例の特別給食会が開かれました。生徒たちの卒業を祝うために焼かれているのは但馬牛のもも肉のステーキです。特別給食会は新温泉町の小中学生を対象に特産品を味わうことでふるさとへの愛着を深めテーブルマナーを学んでもらおうと給食センターや地元のレストランなどが毎年共同で開いています。新温泉町のレストラン楓を訪れたのは浜坂中学校の生徒29人で生徒たちは熱々のステーキを美味しそうに頬張っていました。いや、めちゃくちゃ美味しかったです。やっぱり美味しい。じゃあやばいですやばいです。焼き方なんでしょうかね、すごく中の方まで味の旨味が出てて全然違うなと思いました。とても印象に残ってますし、いい思い出になるなと思って誇れるものだなと思いますし、みんなに食べてほしいなと思います。この特別給食は今月27日と28日にも別の中学校で実施されるということです。